どうですか？映ってますか？こんばんは。いや。ちょっと高さが足りん。こんばんは。ありがとう、リラックマ。お疲れ。タコ。黄色い鳥、コリラクマ、ありがとう。大丈夫になった？ごめん、ちょっと遅れた。こんばんは、皆さん、中村舞です。なんと今広島に先ほど帰ってきました。ちょっと寒い。寒くて寒くて前髪短い。え、そう、自分で切ったんだよね。もう耐えられなくなって、今日の朝切ったんだよ、実は。やばい？え、なんか曲がってる？これ下手？なんかちょっと切りに行くわ、普通に。またなんかね、下手なんですけど。やだー、やー、ありがとう、ありがとう。大丈夫？もう帰ってきた、帰ってきた。だって思いつきで帰って、そうだよ。ちょっとね、しかも遠いからね、早めに帰ってきたんだ、今日。ありがとう、黄色い鳥と可愛いと。今日、広島リリーベ行って、もう広島にはいない。入れ違い。あら。なんていう入れ違い。喉やば。また愛媛行くよ。そして広島にも来て、ももちゃん、ココちゃんとは、遊んだ。悲しい、悲しいですが、船で帰ってきたのよ。そうなの。今日リリーベだったんだね。エールエール、広島で。そう、ワンちゃん癒された。また宇和島のイベント、あ、そうなんや。なんかね、3月の18なんで、そうそう、やばい、2月28までしかないからさ、あれだよ、もう3月になっちゃうよ。あと明日入れたら2日。なんかこの髪の毛が気に入らん。うえー、広島でペット飼う予定ない？ない、ないし、もしあれだとしても、ももちゃんとココちゃんを広島に連れてきたい。まあ無理なんだけど、ちょっと家的に。悲しい、悲しい。え、菜の花、そう、なんか菜の花が至る所に咲いてて。え、菜の花って野生なの？な、私この菜の花たちってなんか植えられてるのか、それとも自ら咲いているのか、自然的に。なんかすごい謎なーって思いながら、野生なのかな。なんかちょっと曇ってる気がするわ。そんなことない。あ、両方あるの、はい、こっそり植える。誰が？誰かが。めっちゃ菜の花今の時期めっちゃ咲いとるよ。もう4月にはもう咲いてないよね。今の時期です、菜の花。じゃあちょうど菜の花の楽曲をもらったのもこの風を待つのあのカップリングでこの時期だったんですよ。そうなんで、すごいなんかエモ、エモです。まあ、ありがとう、クマ。
菜の花好きよ。エモいよね。そう、なんかドラフト3期生の楽曲なんですよ。春って感じがする。誕生日もそう近いし、いやん春だ春だ春だ。帰りは信号機に何回引っかかった？いやそれがね、その松山、愛媛県の松山市の、 あの船乗るところが観光港っていう、まあ、港があるんですけど、そこまでがちょっとこう離れてるんですね。その松山の栄えてるこうなんか町ってところからちょっと離れた海側にあるんですよ。でそこ行くまでちょっと時間がかかるんですけど、そこまでの道のりに結構信号機があってそうめっちゃあるのよ。だから信号機がないことはないんですよ。あの私の帰り道が結構山奥だ、山奥っていうか山通るから、そう信号機がないように感じるだけで、そうそうそう本当はあります、あるんです。ありますあります。え松山そう信号たくさんあるよ。花粉ひどくなる。私花粉症なんかよくわからんくてさ、去年の春に発症したって思ったんですよ。本当に体調が悪くて、なんか鼻水も出るし涙も出るし、もう目が痛くてくしゃみもすごくって、あこれ自分花粉症発症したんだと思ったんですけど、今年なんか花粉症って言うけどなんかそんなに感じんのよね。体調そこまで変わらんっていうか、いや検査したんだけどね、もう1年前ぐらい、1年前かな、検査結果聞いてないんで、あの本当に5000円ぐらい払って検査だけしてどっか行った患者みたいなちょっと検査結果を今更もう聞けないから、なんかあの1年前の検査結果をとか言えないんですよ。言いなさいよってすごいね、このコメント欄では言われるんですけど、ちょっと言えなくて、誰か聞いてほしい検査はしに行ったんだけどね。しかもなんかいろいろ検査ちゃんとしたから、血液の、そうなの。でも分かんなくて自分の中では花粉でもそんなひどくないんかな、あったとしても。でも花粉症の人に「あの今日花粉どれくらい飛んでる？」って聞くのが私の中の流行り。今日花粉どれくらい飛んでるって言ったら「めっちゃ飛んでるよ」って今日おばあちゃんとかも言ってた、今日はめっちゃ飛んどるよ。自分は花粉をなんかあんまり感じんけんさ、人に聞く、今日花粉症飛んでる？今日花粉飛んでるって。花粉症の人に聞かないとわからない。確かに種類、え私がひどかったのは春、もっと今2月だけど、もっと4月とかの方がひどかった気がする。何なんだろう、わからん。ヒノキ今何飛んでんの？煽りじゃないよ、全然だけど純粋な疑問よ今何飛んでるんですか？今は杉、じゃあまだ来てないんだ、多分これから私がヒノキが来る。今は杉らしいそうらしい。私は多分もうちょっと先に、えそんなことあるのかな、杉は大丈夫だけどヒノキは花粉症だよみたいな
ことあるのかな。ある？それはまた4月に分かるので、私その4月にちょっともううわってなった時は病院に確認します。1年越しの確認、ついこの間検査しましたけどみたいな感じでちょっと電話してみようかな。細い？ダメかな。ありがとうございます。でこの前花粉症の検査を受けたんですけど、ちょっと検査結果を、この前ですよ、2022年の春、この間ですよね、この間でこの間の春受けたんですけど、まだある、あるんじゃないかな、ないのかな。来なかったらカルテとかなくなるのかな、わかんない、私病院とかよくわかんないから。一昨日くらいのでそうだ、いや浮かないで受けたんですけど、そうなの、違う、なんかね行こうと思っとったんやけどね、そう、その行こうと思った日に仕事が入ったんですよ。でお仕事入っちゃって、もうどうしてもやっぱお仕事優先になったから、そのすいません、ちょっとお仕事入ったからちょっと別の日に行きますって言ったんですよ。そしたらもう月日が流れまくり、はい、でもまだ日にちは言ってない、この日に行くって言ってないから、多分待ってくれてる病院の人は。この間検査結果聞きに来ないってなってるはず、分かんないけど、もう忘れられたかも。そう、忘れられたよねきっと。でもさ、ちょっとだってさ、想像してみてや、もし自分が1年前検査して、その検査結果を今更聞こうかなっていう、なんかそのなんていう、ちょっと気まずくない？なんで今なんて思われるやん。時々そういう人いる？まあ気まずいよね、ちょっと気まずいよね。もう一回検査、でもさ1年間でまたなんか増えてるかもしんないよね。忙しかったっていう、でもさ忙しくて1年間放置する人いないじゃん。そう、遠くに行ってた、いや嘘はやめよう。嘘はね、大抵ボロが出てね、どっかでバレるんですよ。なんで夏とか秋に症状が出なかったので忘れてましたにしようかな。だって本当にそうなんだもん。症状が出ないとさ、まあ、いっかみたいな気持ちになって、そうそう、なんか花粉症って薬あるのかな、なんか薬、そうそう、なんかあるんだったらもらいに行くんですけどね、そのひどかったら。そう、でもなんか大丈夫だったんですよ。でもまた血液検査したい、なんか私検査とかめっちゃしたいんですよね。
になるじゃん、自分の体の状態。花粉症治すことできるの？そうなの？自然に治ったのかな？花粉症でどういう症状が出るかによって薬が変わるんじゃないですかね。すごい、めっちゃ答えてくれてる。なるほど。結果は聞かない、いや結果聞きたいんですけど、その電話するのにためらってるんですよ。だってその耳鼻科だっけ、1回しか行ってないんですよね。そうなんですよ、1回しか行ってなくて、うわすごい、なんかプレゼントありがとうございます。桃子どこにいる？あ、愛媛です。ちょっと今広島に帰ったんですよ今日。カードはお持ち？多分持ってる。なんか私さ、本当にカードをさ使えなくて持ってるのに、いろんなカード、ポイントカードとか、この間整理してたんですよカードの。そしたらもう自分が思った以上にもいろんなカードを持ってて、本当にもうこれくらいあって、厚さで言うと。でなんか本当にもういろんなカードがあったんですよ。もう本当によくわからん、いっぱい。もう財布分厚い、いや分厚くないんよ。それが私財布はお金しか入れてなくって、でカードは別のとこに入れてるんですね。カード入れっていうか、カードはカード。でもなんかその言ってもカードををこうカードから出すことを1000件さ、カードが増えるだけで。困ってます。出してほしい。だってこうやってしないといけない。あ、ちょっと待ってくださいね、せんといけんけん。あのレジに行く前にこうやってせんといけんね。もうこの時間がちょっと疲れ。トランプこうやってシャッフルしようかな。切り札を使うよ。出して、トンネルだよ。一並べ。本物？本人みたい。私の声ですよ。同じ声。でもあの声あれですよ、5年前に撮った声ですよ。声変わってないんかな。もう対戦することなさそう。そんなこと言わないで。対戦することあるよ。そんなこと言わないで。もっと七並べしてよって感じ。ジョーカー受け取るとなんで残念がるん？なんで残念がったんかな。なんかちょっと微妙よね。あーはいみたいな感じで。なんか受け取りますか、あーはいみたいな感じですけど、なんだろうね。まあジョーカーを最後に残してしまったら負けるからじゃないですか。それ以外あんまりわからん。
ジョーカーを使わないとっていうプレッシャーを背負ってからの、あーはい。でもジョーカーはいっぱい回した方が上がりやすい気がする。すごい。SKE さんとの合同ライブ？おお、12月にね。12月1日にね。あれは延期する日とか書いてなかったからね。いつあるんだろう。なんか何も聞いてないんですけどね。今2月終わるから結構経ったね。わかんないね、いつあるのか。なかったことにはならないでしょう。あーはいが棒読み？あーはいとかだったらおもろいね。七並べ。あーないとかなんかすごいすごいなんか嫌そう。あーはい。何やり感ある？あ、明るいでしょ。実家でゆっくりできたよ。できましたよ。おじいちゃん家にも行ったんですけどね。なんかおじいちゃんがなんかテレビをなんかテレビの設定をなんかいじったのかよくわかんないんですけど、なんか地上が地上って言うんですか、あのつかなくなってたんですよ。あの BS とか CS とかあるじゃん。地上がつかなくなってて、あ、地上波、それそれそれ、地上波がつかなくなってたから、でなんかおじいちゃんが、そしたらなんか私にリモコン、私がそのテレビ見た時に、え、あれみたいになって、そしたらおじいちゃんが、いやなんかもう地上波はなくなったんだって私に言ってきて、なんか全国的に地上波がなくなってしまったみたいな感じで、すごい深刻そうで、えみたいな、でいやなくなってないよみたいな、でえこの地域何あの電波が通ってないみたいな、え地上波映らんのって言ったら、いや違うみたいな、もう全国的に地上波がなくなったんだって言われて、でえ絶対そんなことないよって言ってそう、でもじいちゃんはもう本当にずっとなんかもうなんか切り替わったんだこの世界はって感じで、でいや私広島住んでるけど広島映るよって言ったんですけどでも本当に地上波が設定されてなくって、だからそのつかなくなったから地上波がなんかもうなくなったんだと思い込んでて、そう結局まあ設定し直したら地上波がつくようになったんですけどえそうよ、なんか地上波が映らないことで、そうすごい悲しんでたけど映るようになりました、ちゃんと設定したら。なんかおじいちゃんはね、なんかね、なんかいろいろ物とかを踏んでしまって、いろいろなんかあれするんですよ、設定とか変えちゃったりするんですよ。そう、多分リモコンもなんか知らぬ間に操作したんだと思う。なんかお尻とかで踏んで、いっぱい踏んで。
地上波が映った時、地上波が映った時はちょっと疑ってたね、これは本当に地上波かみたいな感じでしたけどそうだよって、じいちゃんこれは地上波だよみたいな、めっちゃ疑ってたよ。なんか全国的になくなったんだと思ってて、つかないから、だからそう、地デジ？え、地デジってなんなん？地上デジタル？ね、なんかアナログとかデジタルとかよくわからんだよね。私も機械系得意じゃない。じじい、ありがとう。デジタル放送？うん、ちょっと分からん。これはね、アナログってなんなん？よく分からん。小学生の時に変わった、うん、なんか記憶はあるわ。よう分からんテレビとかのこと難しい、なんかデジタルアナログ、もう今無音でねテレビつけとるよ。ありがとうございます。何見てる？え、なんか分からん、帰ってきてつけてチャンネル動かしてないけど、なんか分からん、これ広告じゃなくてなんだっけ、 CM みたいなの流れとる。地上波です。何がついてる？分からん。あ、 CM あのちゃんさんが出てました。あのちゃんかわいい。ツイッターの菜の花畑は愛媛県？そう、愛媛。愛媛です。愛媛めっちゃいろんなところにね咲いとるけんね、ほんとにもうあらゆるところに咲いとるんよ。そうなんですよ、なんか全てが菜の花畑みたいな。リラックスできた、うん、リラックスできた、できました。なんか山みたいなとこに行ったんですよ今日。自然、コンビニある、あるよ。威嚇した威嚇しました。ハッキューの手料理食べた？え、食べてない、食べてないけど、実家に帰ったらな、必ずおばあちゃん家に行ってご飯食べるんですよ。なんでおばあちゃんの手料理食べるかな、まあ、あと外食も多い。けど
あと今日おじいちゃんにマイマイさんって言われた。マイマイさんって言われて、初めて呼ばれた、初めてマイマイさんって言われた。ニックネームつけてもらった、マイマイさん。夕飯食べる？いやもうね食べた。パンパンでしょ。マイマイって言ったらね、カタツムリっていうのめっちゃ言われる。でそれもうもう本当に小学生の時からずっと言われてきたんだけど。小学生の時からカタツムリ、カタツムリ、小学生の頃思い出す、カタツムリ、カタツムリ。おい、ありがとう。なんかカタツムリの触覚。おばあちゃん家に行ったらね、なんかいつもねゴキブリホイホイがねいっぱいいろんなところにあってね、こんなゴキブリホイホイに捕まるゴキブリはいるのかって思ってね、いつも中身を確認するんですけど、いっぱいゴキブリが捕まってるんですよ。なんかえめっちゃいるの、なんかゴキブリいっぱいいるの。キャー、確認する、ライト照らして、いるかな、捕まったかな。CG ありがとうございます。見たくない。え、なんで？なんで？コオロギだよ。コオロギじゃない、コオロギ似てる、確かに。そう、めっちゃゴキブリ出る。動けなくても見たくない。でもさ、そのホイホイされたかなみたいな気になるじゃん。別に私もあの見たいって見てるんじゃなくって、いるかなーぐらいの感じで見てるだけ。あとね、今日おじいちゃん、私びっくりしたんですよ。私服ね全然重ね着しないタイプで、実はもうこの下あのあれなんですよ、これ1枚で着てるんですよ私。あのさ、今日おじいちゃんさ、もう すごいなんかそう薄着だねってよく言われるんだけど、もうおじいちゃん見たら、おじいちゃん今日ね何枚着てたっけ、今日ね7枚着ててね。みたいな、7枚も着とるって言って、そう、でもなんか今日は薄着みたいな言ってて、10枚ぐらいいつも着るみたいな言ってて、めっちゃ重ね着するやんと思いながら、そう、めっちゃ服着とった。何着るん？え、何着とんじゃろう？何着とったっけ？なんかベストを2枚ぐらい着てない気がする。肌着、シャツ、ベスト2枚ぐらい、なんかダウンのちょっとモコモコのベストみたいなの着て、でさらに上着1枚着て、さらにダウンみたいなの着てみたいな、なんかいっぱい着てた、いっぱい着てましたね、おじいちゃん。
おじいちゃん、そう、動きづらくならんのかなと思って。寒い、あー寒い、そう、おじいちゃんがいるとこ寒いけんかな、寒いんよ結構、山の方って寒いじゃん。北海道は寒いですよね。北海道私、そう、私一枚、なんか常に一枚なのそう、なんか洗濯物が増えるのが嫌で一枚しか着たくない。なんか寒さよりも洗濯物のことを考えたら一枚しか着たくなくって嫌だって思って、でなんか洗濯かごに洗濯物が盛られるところがすごい好きがないんですよ。なんか見てて、うわー洗濯溜まってるみたいな、うわーってなるから、それが嫌で、あんまり重ね着っていうか、めっちゃ鼻水出る。寒くないのか、え、寒い、寒いよ。もう少し着てください。なんか着てない人みたい。着てます、着ます。ヒートテック金の、うん、今年の冬は一枚も買ってないし、来年じゃないや、一昨年も買ってないか。一回だけ着たかな今年の冬、持ってたやつ。ありがとうございます。なんかもったいなくて、伸びるのが嫌で着たくないだって伸びる、洗濯したら伸びてなんか生地が薄くなるかもしれないとか考えたら、ちょっとね、私はね、服をもったいなくて着れん症候群とかめっちゃあるんよ。夏は何も着ない、着るよ T シャツ。そう、着ない方がもったいないんだけど、なんかそういう癖がある。なんでなんだろう。でももう、あの、あれだね、暖かくなるからね。謎すぎる？生誕ティーもったいなくて着れない。あ、それと一緒じゃないけど一緒って言おうと思ったけど、それとは一緒じゃなくて、あの、もったいなくて着れない、いや、もったいなくて着れんっていうのもあるわ、あるけど、難しい。なんか伸びるの嫌だなとか考えちゃう。靴下は家の中で履かれないですか？履いてます！ビャーンあの、さっき帰ってきたからそのまんまなの。靴下、これ犬柄で、犬、いた。
かわいい、かわいい犬です。寝るときは脱ぐかも、靴下。なんかね、なんかね、あの履いて寝ても起きたらどっか行っとるけん、やけんね、あんまりね履いたってちょっとあんま意味がないような気がしてなんかどっか行っとるんよね勝手に。起きたらない、靴下探さんといけんとこから始まる。あれどこ行ったみたいな。寝方、え、寝相悪いんかな。起きたら裸族ではないです。服は着てます。ホテルのさ服は脱げたりするよね。私ホテルの服めっちゃ脱げるんだけど、朝起きたらラズくんになってる。あの浴衣タイプの。ね。浴衣はなるよね。そう、はだける。寝起きドッキリやばいじゃん。いやマジで私寝起きドッキリ仕掛けられたことないんですけど、寝起きドッキリを仕掛けるときは前日に言ってほしいです。ちゃんとするから、ちゃんとして寝るから。マジで今後もしそういう予定があるならば、なんか予告、あ、前日っていうか、まあ1週間以内にドッキリするかもねぐらいのことを匂わせたり言ってほしいかも。そしたらその1週間ぐらいはちゃんとして寝るわメイクして寝るの？コンシーラーだけして寝ようかな全然休まらん。いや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 、そんなの嫌や。物音に敏感？でもね、以前そのよりかは、以前っていうかその10代の頃よりかは寝起きが良くなりました。悪いですやっぱり今秒で否定したけどなんかあの良くなったっていうのは違う、なんか前までは本当に起きなかったんだけど、大人になってからなんか眠りが浅くなったっていうよりかは、なんか、なんて言うんかな、眠りが浅くなったんかな、ね、割とそう起きたりするんよよく、ね、なんか眠り浅いかもしれん。前まではもう深い睡眠から戻ってこれなかったんだけど、ずっと。マイキュー10代じゃないの？マイキューは10代プラス13。32歳、そうなん？ 10+13
そうやってすぐに揚げ足取るんだからめダメですよ。サバ お父さんがね年齢多めに言うからね。ハートかわいい、ありがとう。プンプンしないで。おこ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 。でさ、今さ何時なんか教えてほしい。あのね、時計が止まっとるんよ実は。今ね私の時計、私んちの時計は0時40分。あ、41？ ありがとう。なんか多分ね、あれな、電池がないんやね。電池がないけん止まっとんや。ちょっとね、タワーのお礼も最後にしたい。あと、行くと、電池は買えません。お姉ちゃんが買えてくれるかな。どっちが買えるか勝負。お姉ちゃんが買えてくれますようにって祈りながら、もう何ヶ月も経ったあの時計。お姉ちゃんも同じこと思ってる。私が変えますように。もう何ヶ月もあの0時40分から動いてない。まあいいんだ、携帯で時間見るからね。でもちょっと携帯で配信しててありがとう、教えてくれて。匂わせせんの？お姉ちゃんに言おう。じゃあ今度ご飯の時とかに、なんかあの時計ってずっと止まっとるよね。電池って、あー、ないんかいねこの家には。ちょっとうるさくない？鬱陶しいよね。嫌な言い方、嫌な言い方やな。ほんとこんな言われたらはぁってなるよね。電池変えてやって言うわ。もうお姉ちゃんも困ってない。聞かれてるかも。配信どうじゃろう、見とるかな。見てないとき思うんですけど、この感じ。どんな時計が気になる？アナログ？お姉ちゃん配信見ることあるの？え、あるよ。みんなコメント欄で
いろいろ言ってたら実は見てるかもしんないよ。でもずっと見とるわけじゃないけど、たまーに見とったりする時がある。もうね、急に愛伝えてる。ちょっと コメントはしません。姉ちゃんは潜ってます。もぐもぐ。ありがとう、リラクマ。そう、もぐもぐ。マイキューの配信の場所変わってる。え、そう、ここ好きなんよね。っていうのもなんか自分の部屋なんか寒いんですよ、すごい。なんかひんやりしてて、でここいつもなんかご飯食べたりするとこなんですけど、ここ好きなんだ。別のあの何ですか、部屋です。あ、リビング、そう、リビング、リビング。一枚しか来とらんからもっと来てください。幽霊がいるとか言ってくる。嫌だ。いません。どっか行きました、幽霊は。もう昔いたかもしれないけど。後ろがすりガラス。え、そう、このすりガラスを利用してさ、なんか誰かわからない人の配信ができそうじゃない？あのすりガラス越しにやって、こんにちはって。これは私が体験したことなんですけど、匿名希望とか考えたことある。シルエットだけちょっとこうもやってって。N で中村で、マジで鼻水出るんよ。困った。あー、これやっぱ花粉症なんかない？いやいや、花粉でも家の中に花粉おるんかいね。そんなに服についてくる。洗濯してお風呂入ったら完璧。花粉ついてる見えるんか。すごい、私なんか蝶々になった気分。蜂とかめしべに運ばないと。
ありがとう。ひよこ、ひよこじゃない、黄色い鳥。ね、50分ぐらいになったら教えてください。うわっ、50分になったの。今な、50分ぐらいになったら教えてくださいって言ったら50分なってる。え、なったの。ちょっとあれしようかな、このお礼をしようかな。過ぎてるよって。あ、すいませんね、過ぎました。困った、困った。昨日のお礼を、じゃん、三浦っちさん、ありがとうございます。私のこの愛犬を描いたんですよ。ももちゃんとココちゃん、こっちがももちゃんでこっちがココちゃん。ありがとう。ももちゃんはこれは寝転がってる時のポーズ。立ってるじゃん、これ寝転がったんです。ココちゃんはこれ座、お座りのポーズ。ありがとうございます、三浦っちさん。メガネかけてる。いや、メガネじゃない、これ目です。目の周りの縁、目。ありがとうございます。カンナムスタイルこれ。じゃあお座り、ありがとう。パッション、ありがとう、ありがとうございます。ありがとう。夢に出そう、素敵な夢になりそうですね、今夜は。煽ってる。煽ってないよ、愛犬が出てくるなんて素敵な夢じゃんか。煽ってるって、え、なんか怖いの始まった。ちょっとチャンネル変えよう。私ビビリなの。ビビリだからすぐに怖い、怖そうなの始まったり、あとサスペンスもあんま得意じゃなくって、血が出てくるのとかも無理なの。なんかそういうちょっと怖そうなやつが、そう、ビビリです。しかも一人だったら無理。わ、ありがとう、くまくま。ホラー無理、難しい。ホラー無理だから、ホラー、ホラー映画のお化け役で出演したい、どっかに。ホラーはちょっと、ね、ちょっとこの髪の毛を生かして、今やってみて。あのホラー映画、幽霊役オーディション。怖くないこれ。怖いやろ。
怖い、怖いに可愛いが混じってる、嬉しい。え、なんだ。取り付いてください。取り付くのめんどくさい。めんどくさい、めんどくさい幽霊。重い、うん、私ね、そういや今回の帰省で気づいたんですけど、重いで思い出した。お父さんって結構重いんですね。私今まで感じたことなかったんですけど、お父さんってなんか重いなと思ったんですよ。お父さん の, あのあ体重じゃなくて、なんかちょっと気持ち気持ち重ための感じがしてね、なんか多分遺伝した。違う違う、大衆じゃなくって、あの愛重めみたいな感じ。お父さんの遺伝。そう、思いが重い、思いが重い。思いが重い。私も重い。重い自分はあんま好きくない。人はいいと思うんだけどね。そろそろ時間だよ。夜嫌だ。本当になんか夜が嫌なの。早く朝になってほしい。嫌だ、それも嫌だな。夕方がいい、ずっと。ずっと3時ぐらい、4時とか。あ、壇上坊、松くん、福太郎さん、りょんきゅうさん、元町さん、くまねパパさん、広島港パセリさん、東京のスワンさん、ひょうさん、ゆずきちさん、山ちゃんさん、きなぺこさん、みやびさん、南波のひさとさん、ありがとうございます。嫌だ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 。おやすみなさい。暴れちゃう。おやすみ。取り憑かれてないよ。おやすみ。まだね。あとね。